宮田学園のダンスチームです。で、今まではいろいろなお祭りに参加に行きました。で、例えば博多どんたくお祭りや天神のどんたくお祭り、そして福恋お祭りに参加しました。熊本は初めての訪れ土地ですが、緑が多く水が美味しいと聞いています。私たちはネパールとミャンマーの学生がいます。そしてネパールも美味しいが、ネパールの水も美味しいです。で、熊本の火の国熊本のダンスが負けないように頑張ります。皆さんよろしくお願いします。はい、お願いします。हिजो राति तिमीलाई देखे सपनीमा
本日はどうもありがとうございました。ホーケンズの皆さんでした。ありがとうございました。